11月10日に開催する第15回がん患者大集会に出演くださる坂下先生、泉先生、佐々木先生のインタビュー第3回です。ではどうぞご覧ください。ではまた次の質問なんですけれども、じゃあ先生が医師になられました。それでやっぱり担当医とかじゃなくて、なんかこう患者さんに、すごく思い出のある患者さんですとか何かありますか、出来事とか。そうですね、やはり患者さんたちの中では亡くなられてしまう患者さんもいらっしゃるんですけど、そうですよね、やっぱりそういった亡くなられた患者さんがいらっしゃると、うん、本当にこう、もっとこうできたんじゃないかなとか、ああすればよかったんじゃないかなとか、すごく考え込んでしまうところはあって、そうするともう本当家帰ってからもなんか悶々ともっとこうすればとかすればとかいうようなことはよくあるんですね。でも気持ちは分かりますよね、うん、なんでやっぱり患者さんが亡くなった時には、うん、本当に研修の時とかは一緒にずっと泣いてたりとかするような、そういう時代だったんですけど、それだけそれ、ね、主治医が泣いてる場合でもないっていうのはあるんですけど、いやでもそれいいかもしれませんけど、うん、どうかなって先生がね真っ先に、ね、はい、なんですけど、やっぱりそうですね、ご病気もそうなんですけれども、うん、その人がどういう人なのかっていうことは常にやはりなんていうんですかね、その人としてどういうふうにこれから歩まれるかとか、そういったことは気を配りながら診療できたらなっていうふうに思ってます。やっぱ患者の方からですと、やっぱり先生にね全部お話がなかなかできませんし、だけどもその患者さんがすごく仕事が忙しいとか、いろいろ立場がいろいろありますよね、はい、でそういう時にその先生とのコミュニケーションっていうのがすごく難しいなってやっぱり思うんですけども、はい、うん、そういうことは先生の方もやっぱりお考えになってやってらっしゃるんですよね。そうですね、どうなんでしょう、患者さん自身は確かにこうその限られた時間の中でいろんなことを伝えたいことがあったりするんだろうなっていうのは、うん、まあ、自分も患者の立場を経験したので、そうですよね、すごくそこが違うんですよね、分かるんですけれども、うん、ただそうですね、難しいんですけれども、いろんなこう患者さん同士でそういうさっきのサロンじゃないですけれども、うん、そういう時にはどういう工夫をしているよとか、誰かこう自分一人だとこう緊張して言えないこともなんか家族とか誰かに付き添ってもらうことでお話しすることができたりとか、うん、そういうことはあるのかなと思います、うん、で最近ちょっとあるセミナーで聞いたのは、うん、やっぱりがん患者さんが自分のカルテとかそういうのがこう見れるようになったりするといいねって話を聞いてきて、そうするともしかしたら自分の中でいろんな医療情報とか自分のこうがどういう位置にいるのかっていうかね、そういうどういう風に先生たちが捉えているのかっていうのも分かって、それはいい考え方だなというか、そういう風になっていくといいなっていうふうに思いました。なるほどね、はい、聞きたくても聞けないこともちゃんとこうカルテが共有できれば知ることができる、書いてある、そうですね、すべ、うん、て赤裸々にこう伝わるのもちょっとどうかなっていうのはありますけどね、はい、変なおばさんとか書いてませんかね分かんないですそれは、はい、なるほどね、まあ、でも本当に日一日とっていうんですかね、日々進歩してるなっていうのはこれだけ、うん、一緒に歩ましていただいてて分かりますよ、うん、そうですね、医療がすごく良くはなってきてるんですよね。なので本当に今その何ですかね、治療法がないって言われてる方がいたとしても、うん、これから先今誰かが研究していて、誰かが今薬にしようとしていて、うん、誰かがもう皆さんのところに、うん、届けようとしてるっていう可能性は本当に高いので、うん、希望をぜひ失わないでほしいなって。そうですね、世界中でやってますもんね。そうですね、うん、その後なんかいろいろ揉めちゃうダリスもあるかなみたいなんですけどもでもやっぱり未来は明るいなってつくづく思います。そうです、ね、はい、先生にも頑張っていただきたいと思います先生が医師になられてから何かその思い出に残る出来事とか患者さんであるとかそういうお話を伺いたいと思うんですけれども。はい、そうですね、思い出に残る患者さんってたくさんいらっしゃるんですけれども、
個人情報の問題もありますので一つこう、はい、自分として今回ピアサポートのアイドもありますし、はいはい、自分として取り組んでたこともありますのでちょっとそのことをご紹介させていただきたいと思うんですが、うん、私こちらの病院に2000年に参りましてもともと食道外科をやっていたんですね。外科医をやっておりました。はい、で食道がんの治療になるんですけども、そうですね、はい、結構、治療自体も結構大きな手術になったりだとか、はいはい、大変な治療 で新しい患者さんいらっしゃると、うん、大体そのなんて言いますか見通しというか、はいはい、病気の状態それからステージそれからどういうような治療をしていってなんていうことをお話しするんですけど、はいはい、結構食道がんしっかり治す、治ったかなって言える状況にするのに、やっぱ進行がんですと、ね、年単位の、はい、必要になることもありまして、で、そういったお話するとやっぱりとても患者さんは不安な気持ちも、はい大きかったと思うんですね。はい、よくわかります。はい、で、その時に外来の、最新の患者さんで、もうすでに治療を受けられ手術なども受けられて、外来、フォローアップしている患者さんがいらっしゃいますので、そういった方の中から、ちょっとこう新しい患者さんにちょっとお話ししてもらえますかっていう方をちょっとこうお願いして、でその新しい患者さんはちょっと待ってていただいて、で別の部屋でお二人、説明して会っていただいて、はい、で、でお話ししてもらうっていう取り組みはしておりました。その前そんな前からですか？そうですね、15年ぐらい前ですかね。15年っていうとあれですわ、支援機構が今回第15回のがん患者大集会ですから、そうです、なんか同じぐらいのスタートそう、ありがとうございます。何の話ってなってますけどいやでも先生、はい、それって今、私なんかも頭頸部がんで、ニコットっていう患者会なんですけど、やっぱり言われた時にですね、自分でもうどうなっちゃうのかってすっごい不安なわけですよね。舌を切るとか、私なんか鼻の中取っちゃうとか。だけどそういうことをもうした人たちが、なんか元気にいるわっていう見ただけでもすごく違うんじゃないかなって私思うんですよね。そうですね、それ、そうすると新しい来た患者さんほとんど方はすごく安心しましたってもおっしゃいましたね。だから、はい、いやもう先生その前から実証済みでいらっしゃって。そうですねすごいそうなんですか。じゃあそれはね、これからももっとどんどんこう生かしてなんかいけるといいなって。そうですね、思うんですけど、ぜひ多くの、ドクターにこういうような取り組みは、なかなか実際の外来で、次から次から患者さんも来ますし、そうですね、すごく、実際には、ほとんどもっと難しい、そんな時間ないっていう方が多分先生多いとは思うんですけど、ただちょっとこう、工夫でできないことはないかなと思うんですよね。そうですね、皆さんもそういう方にちょっと方向で、考えればね、またなんか、今日いいお話いっぱい聞けるんですけど、これもぜひお願いいたします。はい、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。先生がじゃあお医者さんになられて主治医になった担当なさった最初の方ですとか、はい、何か忘れられない患者さんとか出来事とかあったら教えていただきたいんですけど。そうですね、前にも別の、インタビューじゃなくて雑誌に、そういう寄稿することがあってエッセイをこう書いたことがあるんです。その時にちょうど3人の患者さんを取り上げたんですけど、はい、やっぱり一番最初に書いた患者さんっていうのは一番最初に持った肺がんの患者さんですね。研修医でまだトータルで10人も患者さんを受け持ってない頃だったと思うんですけど、はいはい、一番最初に持った肺がんの患者さんは本当に寡黙な60過ぎの方でした。で奥様が本当に一生懸命でですよね、でその結局ですね、やっぱり奥様から反対されて病名は告げずに、
おー、そのパターンですね。抗がん剤をもう25年ぐらい前ですからね、はい、でそれで抗がん剤の治療をやって、うん、やっぱりなかなかうまくいかなくって、うん、でも最後は奥様が希望されて、うん、人工呼吸器をつけてくれって言われたんです。あら、でまあ、ちょっと上司にも相談して、家族の希望がありますって、まあ、本人も妻の言う通りって言ってますっていうので、まあ、苦しがってるのでその人工呼吸器をつけて最後管理をしたって、まあ、その患者さんのことはその今ですこそその病名をちゃんと告げて、まあ、ほとんど延命、ね、そういう人工呼吸器を つけるようなことはないんですけども、ですから僕が一番最初に人工呼吸器管理したっていうのは本当にその治すための人工呼吸器管理ではなくて、はい、終末期の患者さんに人工呼吸器をつけたっていうのが最初でした。だからそれでも忘れられない、今伺っただけでも忘れられないですよ、うん、それはもうその後その、うん、亡くなられたんですけども、うん、奥様からはもうずっと二十数年間、うん、お手紙を毎年お正月とかお盆とかの時にいただいてます。あ、でもそれは嬉しいですし、うん、いいですよね。そうですね、まあ、2人目の患者さんは、私の大学の大先輩で名誉教授だった方ですけど、その方はやっぱりその肺がんだったんですけども、あら、告知をした日に、こういう日って、まあ、ちょっと僕も中堅クラスになってたんですね。そうですよね。で告知をした後に、こういう時ってどんなに何か分かってても夜眠れなかったり辛かったりしますので、また帰る前に夜8時ごろ伺いますからって言って、はい、言ってたんですね、はい、で僕完全に忘れてたんですけど、その日ちょうど飲み会だったんです。あ、じゃあ歓迎会、はいはい、でそれに行ってて、まあ、病棟から電話がかかってきて、でその先生が怒ってますって言って、はい、で次の日の、はい、次の日の朝謝りに行って、まあ、その日はもう行けませんでしたから、ちょっと酔っ払ってたんで、そうですね、まあ、そしたら、うん、まあ、ああやって声かけしてくれて、実際は言われたようにやっぱだんだんこうか落ち込んできたと、8時には来てくれるだろうと思って待ってたのに来ないと、なんだと言って怒られて、まあ本当に誠意を見せるっていうことはやっぱりもう口だけじゃダメで、やっぱ態度でこう示さないとダメだなっていうのを学んだ、はい、学んだ、ね、なるほどですね、また先生だったとね。そうなんですよ、まあ、お医者さんじゃないんですよ、別の業界の先生ですね。なるほどね、でもそれも先生の一つの、そうですね、もうすごくそれはもう本当にもう肝に銘じるようにしてます。あ、すごいすごいすごい、はい、3人目はですね、若い患者さんで、若い、やっぱり4期の肺がんでしたけど、あら、お子さんが生まれたばっかりで、あら、うん、で、まあ、先生が見た患者さんの中で一番長い生きられた人ってどれぐらいですかって聞かれたんですか。でその当時、まあ、肺がんってやっぱ結構厳しい病気ですので、2年とか3年とか生きられる人の方がやっぱ少なくって、まあ、その中でも分子標的治療薬っていうのが使えるようになって、はいはい、本当に5年以上、こう普通の生活を続けられる方も、まあ、ちらほら出てきた頃だったので、まあ、その当時は僕の最高記録が7年患者さんがいたので、まあ、7年ですよって、まあ、希望を持ってもらうようなつもりで僕はそのようにそうですよね、お話をしたんですけども、まあ、患者さんにとってはこの娘がね、小学校入ったばっかりぐらいですって言って、まあ、それで大泣きをされまして、お、まあ、ですからその僕らが持っているその感覚、はい、そうは言ってもその中では長生きじゃんっていうのはもうあくまでも医者の感覚であって、患者さんにとっては多分1年も7年も変わらないんじゃないかなって、ね、そりゃそうですね、まだそんな小さいお子さんいたらね、そうなんですよ、まあ、ですからよく最近どれぐらい生きられますかっていうのを、はい、聞かれることがあるんですけども、はい、あくまでも目安としてのデータはあるけれども、うん、まあ、一人一人がそれこう記録を破るつもりでね、はい、やっぱり頑張っていってますよっていうお話をするように必ずしてます、はい、まあ、でも最近は10年以上やっぱり、もう本当にそれはね、うん、もう医学の進歩っていうのがまずすごいなって、もうつくづく思いますし、
その先生方と そのコミュニケーションであったり、うん、そのあと気持ち、そうですね、だ昔はそのさっき先生おっしゃったみたいにがんイコール、うん、もうまあ死というかダメっていうのが強かったですけど、うん、だから言わないみたいな、だけど今はもうやっぱりもう告知してくださって一緒に頑張ろうっていう、そうですね、修学的ですよねまあそうですねそう言っていただけると、なんかこう元気になれると、ね、多分ね違うと思いますよね。まあ、ですからそういう、まあ、それぞれの経験が、まあ、みんなどの患者さんもやっぱり、うん、あのいろんな教えていただくことがいっぱいあるんですけどね、うん、まあそうですよね、全部思い出になってくださってると思いますけど、まあ、それ書いたからって、まあ、その3人を挙げましたけど本当はもっといっぱいあります。ああそれはそうですよね、はい、わあ先生ありがとうございました。